所で組織案があってそういうふうにコメントがいますけれども、実際はこれ書いてある通り、奔走を行う前に遺族のみで行う葬儀で、奔走がなければ本来密葬というのはいません。要はお嬢さんが亡くなったりとか、でっかい会社の社長さん亡くなったときに、知識ですか？知識。大丈夫です。要は、部分と供養葬式、2日とか3日で準備しろって言われても、それは私は無理ですし、お客さん500人も1000人も来て、お嬢さん10人も20人も来るってなると、到底立てられません。というので、本当は密葬っていうのを先に家族だけでちょこっとやって仮装しちゃって、そして終わらせておいて、改めて一般に告知してやるの、奔走を行う前にやるのが密葬っていうことです。というので、いわゆる家族葬っていう言葉を密葬は昔の言い方で、最近は家族葬で言うんですよっていう方もいるんですけども、厳密にはちょっと違います。そしてこの直葬っていうのは、病院から例えば直接斎場とか火葬場に入れ合わせられるようなところに出ちゃって、そうして終わらせてしまいましょうみたいな話の直葬。なんか九州の方だか関西の方の葬儀屋さんが名前つけて始めたみたいです。一回もお釈にも訴えられないですし、新聞とかにも載せませんで、本当に質素なやつで言えば、一般に収めて、そのまま次の日、火葬場に